はい、包丁のことあれこれチャンネルです。いつもご視聴いただき本当にありがとうございます。まだまだ未熟なチャンネルではございますけれども、引き続きよろしくお願いいたします。今回はこちらの有次さんの黒打ち出刃包丁をもとに、そもそも黒打ちって何という疑問を解決していきながら研いだり磨いたりしていければなというふうに思ってますので、ぜひ最後までご視聴の方よろしくお願いいたします。まず産地で見ていくと、土佐包丁というのが黒打ちで有名なんですよね。両刃の伝統的な鋼を軟鉄でサンドして作る割り込み鍛造っていうんですけれども、そういったものが基本の作り方で、熟練した鍛冶職人の技術が必要な作り方なんですけれども、そんな特徴がありますよね。一般的に多く使われるのが、市場で魚をさばいたりする時が多いですかね。これもかなり大きい黒打ちの鮭切りなんですけれども、こういったのもちょっと市場で使われることが多いですかね。これ築地の正本さんの黒打ち、鮭切りの刃渡り30センチぐらいありますね。で、黒打ちの説明をしていこうかなと思ってるんですけれども、こういった鋼でできている包丁は、焼いた時に熱で酸化第一鉄といって、黒錆というんですけれども、黒くなるんですよね。鋼の包丁はすべて。通常は焼き入れした後にグラインダーで全部削ってですね、黒い錆を磨いて落として仕上げているんですけれども、黒打ちというのはその錆を取らずに、この峰の方と平の方、磨かず残しているという状況になっています。作業的には削らないというので、手間が省けて、金額的には安価に設定されているようなことが多いですね。本来、包丁は錆びないようにするものなんですけれども、この黒錆というのは比較的良質な錆で、皆さんがイメージされている赤錆という鉄がボロボロと崩れていく悪性の錆とはちょっと異なってまして、鉄の表面に酸化膜といってですね、コーティングされていて、これ以上錆が進まないというような特徴があるものになってます。で、この黒錆は焼き入れて温かい状態のものを冷ましていくことによってできるものなんですけれども、皆さんもちょっと経験があるかなというふうに思うんですが、例えばクリップなんかを火でライターなんかで焼いて、ちょっと冷ましておくと黒くなったりした経験がないでしょうかね。それも黒錆みたいになってます。あと料理人さんとかだと、こういった鉄のフライパンをですね、使うときに一回焼いてから使用すると長持ちするなんていうふうなことを聞いたことがあると思うんですけれども、それも焼いて温かくなったものを冷やすということで、表面に酸化膜ができて、フライパンが錆びにくくて長持ちするというふうな状況なんですよね。そんな特徴が黒錆にはあるというふうなことなので、この後少し研いだり、軽く磨いたりしながら状況を見ていこうかなというふうに思っていますので、よろしくお願いします。それでは、中砥石の800番ぐらいで一度当てて、刃をつけてから、出刃包丁なので、刃がかけにくくて投げ切れするように、最後に小刃付けといって、ちょっと二段刃みたいな形にしてみようかなと思います。あと、錆が裏の方はだいぶ出ているので、耐水ペーパーで磨いて、綺麗にしていこうかなと思ってるんですけど、ここの黒錆の部分は、落としてしまうと黒錆の意味がなくなってしまうので、スポンジで綺麗にしながら黒錆を落とさないようにして、切り刃は綺麗に研いで、後ろの錆は取っていこうと。一応そんな形で進めていこうかなと思ってます。ではまずスポンジで全体の汚れだけ落としてから取り組んでみたいなと思います。はい。こんな形で、刃先の方から出刃包丁の場合は3分の1ですかね。あとは叩いたり骨を切ったりするので、こっち側は刃先を尖らせていると欠けてしまうというような感じになるので、刃元の方は二段刃で研ぐことが多いです。で、刃先も骨に当たって欠けやすいので、小刃といって刃先をほんのちょっとだけ落としといてあげるというような研ぎ方をすることが多いですね。
あと、コバの話をさっきしましたけれども、切り刃の部分をベタ研ぎという風な形で研いではいくんですけれども、最終的にハマグリ刃といってですね、ここの切り刃のところをハマグリの貝みたいに湾曲に研いでいくような研ぎ方もあります。今回はそこまではせずに、刃先だけ少し落としてあげる二段刃という感じの研ぎ方にしようと思います。ちょっと乖離が気持ち出るぐらいまで研いでいこうかなという感じです。ベタ研ぎはしてるんですけれども、このしのぎの筋のところを最初当てながら研いで、で、ちょっと真ん中を意識して、その後刃先を意識するというような形で、3回に分けて手を置いて研いでいるような感じになります。そこの力加減で少し丸まった刃もつけることができるんですけれども、基本的には大きくここの角度は動かさずに切り刃を当てていきながら、左手の置く位置と力の入れ方によって少しだけ変化を持たせているというような感じになってます。刃先3分の1ぐらい、返りも少し出て、これぐらいで800番は終了しようかなと思います。この後に中砥石1000番軽く当てて仕上げの方に移ろうかなと思います。1000番に変えたんですけれども、ちょっと最初はしのぎの方を当てながら研いで、で、次は真ん中の方を意識して研ぎ進めていって、最後に刃先の方を当てていきます。まだ実は裏は一回も研いでないので、仕上げあたりで軽く当てていこうかなと思います。返りがいい感じで出てますね、先の方は。ではちょっと仕上げに変えていきます。5000番の仕上げになります。はい。ではお伝えしたように小刃付けですね。ちょっとここの角度を立てて3回ぐらい。先を今落とした状態です。で、裏も同じ2回ぐらい。もう1回行きましょうかね。こんな形で小刃もついたので磨きに移ります。ちょっと180番ぐらいから黒サビのところは落としたくないので、ここはスポンジで磨いてきれいにしたいなと思います。なので裏を重点的に、峰の部分も黒サビが残っているので落とさずに、続いて400です。600、1500。はい、最終2000番です。はい、こんな形で磨きも終了したいと思います。よく洗った後に水分を取っておかないと錆につながります。それと、包丁刺しみたいなところに刺しておくと、どうしても錆びやすいので、比較的湿気がないようなところで保管しておくといいかと思います。はい、ということで今回はこちらの黒縁包丁にフューチャーして動画を撮ってまいりました。で、最近は家で料理する男性も増えて、この武骨で渋い独特の存在感や雰囲気が人気な商品ですけれども、この鉄が持っている特徴なども同時にご理解いただきながら大切にご愛用いただいたり、購入していただくきっかけになればというふうなことで、本日の動画は終了とさせていただきます。その他、私のチャンネルでは包丁にまつわることをいろいろと配信しておりますので、ぜひそちらも参考に見ていただけるとありがたいなと思います。いつも最後までご視聴いただき、本当にありがとうございます。では次回の動画でお会いしましょう。さよなら。